また気分が盛り上がる飾り付けというとアドベントカレンダーも素敵なんですよね。我が家も毎年ツリーの足元73歳女性からのお題バッテリーを飲み続けていますが本当に大満足。こちら編です。もともとルートで悩んでいてお腹の張りに苦しんできました。今ではその苦しさからの解放、溜まっていたものがすっきり。バッテリーは副作用もなく高齢の私の体を気にせず飲めるのでこれからも愛用していきたいです。